女子テニスの世界ランキング37位、マリエ・ブズコバが、再び、失格騒動に巻き込まれるところだった。ブズコバは、サラ・ソリベストルモとのペアで出場した四大大会、全仏オープンの女子ダブルス3回戦で、加藤ミーとアルディラ・スーチャディ組の失格を主審に主張。加藤の返球がボールガールに直撃したためだが、執拗な抗議で加藤組を失格に追いやったと批判の対象となってしまった。今回の一件は、ブズコバがナショナルバンクオープンの女子シングルス2回戦、9日で世界ランク6位のキャロリン・ガルシアに勝利した試合で起きた。イライラを募らせていたガルシアは、試合の合間に怒りに任せてボールをネット方向に叩き込んだところ、コートを横切るボールボーイに当たる寸前だったのだ。幸い直撃回避で失格にはならなかったが、ガルシアに警告が与えられた。やはりボールが当たっていなかったせいか、ブズコバは特にリアクションしなかった模様だが、当たっていたらどんな行動をとったのかは気になるところ。格上からの勝利後には、自身の SNS に、今夜は愛とエネルギーを本当にありがとう。私にとって特別なものになりました、と応援への感謝を綴った。これには健闘を称える書き込みがある一方で、加藤さんに謝罪しない限り、永遠に叩き続ける、など日本語による批判的な投稿も散見された。青山修子、柴原瑛菜が2020年 US オープン優勝ペアを倒してベスト8進出、WTA モントリオール、テニス。WTA ツアー公式戦、ナショナルバンクオープン、WTA1000、カナダ・ケベック州モントリオール、8月7から13日、賞金総額278,468ドル、ハードコートの女子ダブルス2回戦で、第7シードの青山修子、近藤乳業、柴原瑛菜、橋本創業ホールディングスが2020年 US オープン優勝ペアのラウラ・シグムンド、ドイツ、ベラズボナレは、ロシア、5-4、6-6-3、10-8、で倒してベスト8進出を決めた。試合時間は1時間50分。柴原と青山のコンビは、今季14回目のダブルス出場。1月のオーストラリアンオープン、オーストラリアメルボルン、ハードコートでグランドスラム大会での最高成績となる準優勝を飾り、6月のスヘルトーヘンボス、WTA250、グラスコートでは2021年8月のクリーブランド、WTA250、ハードコート以来となるコンビ9勝目を挙げた。2021年の青山、柴原は4月のマイアミを含む WTA ツアー5勝を挙げ、11月には WTA ファイナルズ、メキシコグアダラハラ、ハードコートにデビューして予選ラウンドを突破するなどキャリア最高のシーズンを送った。今大会での青山、柴原は1回戦でリジアマロザは、ベラルーシ、イングリッドがマラマルチンス、ブラジルを6-3、3-6、10-4で破り、同ペアで4大会ぶりの勝ち星をマークしていた。青山、柴原は次のラウンドで、第1シードのココガウフ、ジェシカ・ペグラ、共にアメリカ、と対戦する。ガウフ、ペグラは2回戦で、加藤ミー、ザイマックス、アルディラスチアディ、インドネシア、を6-7、3、6-1、10-3、で下して勝ち上がった。加藤ミー、スチアディは今季4度目の対決だったガウフ、ペグラに逆転負けで8強入りならず、WTA モントリオール、テニス。WTA ツアー公式戦、ナショナルバンクオープン、WTA1000、カナダ・ケベック州モントリオール、8月7から13日、賞金総額278,468ドル、ハードコートの女子ダブルス2回戦で、加藤ミー、ザイマックス、アルディラスチアディ、インドネシアは第1シードのココガウフ、ジェシカ・ペグラ、共にアメリカ、2-7、6-3、1-6、3-10で逆転負けを喫した。試合時間は1時間23分。両ペアはこれが4度目の対決だったが、加藤、ストジアディは3敗目を喫した。スチアディと加藤のコンビは、今季15回目のダブルス出場。2023年 WTA ツアー開幕戦の一つだったオークランド、WTA250、ハードコートで同ペアでの初タイトルを獲得し、3月のインディアンウェルズ、WTA 戦、ハードコートでは4強入りした。今大会での加藤、ストジアディは前日に行われた1回戦でカロリーヌ・ガルシア、フランス、ペトラ・マルティッチ、クロアチアを6-2、7-6、5で破り、US オープン、アメリカ・ニューヨーク、ハードコートにつながる夏のハードコートシーズン初勝利を挙げていた。
ガウフ、ペグラは準々決勝で、第7シードの青山修子、近藤乳業、柴原恵奈、橋本創業ホールディングス、または2020年 US オープン優勝ペアのラウラ・シグムンド、ドイツ、ベラズボナレは、ロシア、トマヤルシェリフ、エジプト、スローン・スティーブンス、アメリカ、の勝者と対戦する。